本番では溝口幹也がピット離れ後手を踏む形になりました。1、2、3、そして5、4、6とバックストレッチ側並びが変わっています。依然として強めの追い風がしっかりと吹いている、そんな状況に変わりありません。なかなかこのしつこい風が止んでくれない5日目の水面上です。スカパー JLC 杯とダルーキーシリーズ第1戦、序盤の戦い続いて、レースは第4レース一般戦が始まります。1号艇岡山前原博道、2号艇岡山三村学人、3号艇埼玉尾上雅也、4号艇福岡溝口幹也、5号艇埼玉畑田大地、6号艇三重上野拓磨、以上の6選手です。内枠勢は定番通り、このカードは上野以外の5人が準優メンバーです。陰線1番の前原、続く2コース2番三村と岡山勢両者、3コースは3番の尾上、3日目4日目と連帯3走を続けて予選突破、本番4コース角が5番の旗田昨日連勝ゴール、5コース4番の溝口、3日目4日目こちらも連帯が続いています。6番上野が6コース、若干並び変わっての3対3、追い風しっかり吹いています。インコースから1番2番3番5番4番6番です。スタートしました。4コース角やや目立った5番の旗田太一、しかしその内側からは3人が伸び返そうとしています。逃げる1番の前原、外の確定を止めて先前からの逃げ展開、あっという間に独走体制に入ってきました。1番前原の速攻です。スタートは前提正常でした。2番手争い2番三村、その内側には地元勢3番尾上5番の畑田と接近で三つどもえ戦の2番手争い、1周にマーク、内側から2番手5番の畑田が先手打ちます。その間差し狙った2番の三村、3番尾上ともどもどうでしょう、届かずか。2番手5番の畑田、ただインコース2番の三村が追いついてこようかというところ、中枠2人4番手争いの攻防、2周目に入っています。インコースから2番の三村がボートを伸ばして2周1マーク、先んじる2番手、ここは冷静に5番の畑田が差して対応をしっかり差し切って2番手に浮上です。2番の三村が3番手、その後ろ3番尾上4番溝口、競り合いは3番手2番三村との距離一定心前後というところ、競り合いの中から抜け出し図る4番溝口が3番手伺う2周の2マーク、外回った2番の三村、5番の畑田に追い詰めようとはしましたが畑田2番手キープ。ただ外2番の三村もなかなか食い下がる走りをしています。一定心の圏内でまだチャンスを伺っています。三村は3番手との距離は広げにかかって最終周回最後の1マーク、さあ2番手は5番の畑田がその画像をキープ。2番の三村、畑田の背中を追いかけるんですが、少しずつ畑田がその距離を広げてきました。2番手5番畑田リードは2停進半、2番三村3番手ラストターンマークへ向かいます。陰線速攻1番前原が先頭、2番手5番の畑田がその位置を守りました。2番三村は追いつけましたが3番手まで、1番5番2番3連単 53.8 倍、先頭1番前原ゴールイン、5番畑田ゴールイン、2番三村ゴールイン、4番3番の順でゴールイン、ラスト6番上野ゴールイン。